次の曲を聴いていただこうと思います。今9月ですよね、ギリギリ9月の中旬に中秋の名月がありましたが、皆様月見ましたか？月見しましたか？してない。じゃあ明日気分で聴いてください。ボというオリジナル曲なんですが、このボという言葉がですね、望むと書いてボなんですが、満月の別名とも言えるんですね。その満月の別名というよりは満月っていう現象の別名なんですね。ちょっと哲学チックなこと言ってるけど、あんまり詳しくは喋れないんだけどね。そうそう、別名のその現象のことをこうっていう、その望むって書いてその満月を指す、すごい素敵だなと思って。結構人間というか、こう地球にいる人たちって何かと空に拝むじゃないですか。神様が空にいるんじゃないかみたいなね、気持ちで星に願いをしちゃったり。だからこの月に対して望むって書いてね、えなんて素敵な名前なんだと思って、そこから取って、名前を付けさせていただきました。満月にまつわる、僕の曲です。聴いてください。月を知らない僕が満月を語るよ。優しい光、寝れない夜も輝くんだ。月に一度会いに来るの、深い奥底に手を広げ、まん丸の顔にだれたお目目、鼻はスッとしてて口は願い、そうきっと壁なんかあってもきっと君は僕を見ていたでしょう。月を知らない僕が満月を語るよ。病室の窓、苦しい夜も見守ってるんだ。見えない僕も満月に並ぶと目を閉じれる、見れない夢も叶うんだ。走ることも話すこともいつから忘れてしまったの。動けない体に苛立つ日々、それでも明日はって望んでる。そうきっと起き上がれなくても、きっと僕は君に会える。
ありがとうございます。